日本一の酒蔵の数を誇る新潟。歴史と伝統を背景に日本屈指の酒どころからアジア、そして世界が認める酒の産地へとその存在感を高めている。雪国新潟、山々の雪解け水を集めた流れが広大な大地を潤し豊かな自然を育む。酒を醸すための米、水もまた大自然の賜物。ここには酒造りに必要なもの全てが揃っている。新潟清酒と一口に言っても蔵の数だけこだわりがあり、哲学があり、生み出される味わいも様々。そこにはこの地で酒を作り続ける蔵元、酒造りの匠、越後当時と蔵人たちのたゆまぬ努力と挑戦がある。まあ、新潟県上中下越と地域ありますけども、たくさんの酒質お酒が揃っているというところが大きな魅力じゃないでしょうか。日本酒の中でもとりわけ地酒というのを意識しています。地酒っていうのはやっぱり地元のお米使って、地元の水使って、地元の人が飲んで美味しいお酒っていうのを意識して作ってます。まあ、裏ラベルにこう新潟って書いてあれば、まあ、ぜひ飲んで美味しかったら新潟に訪れてみようとか、まあ、海外の方も新潟ってこうなんかすごいところだなって思ってもらえるような味わいを醸していければと、そう思っております。新潟の酒造りを担うのは蔵だけではない。全国で新潟にしかない県立の日本酒専門研究機関がその技術を支え、若手技能者の育成機関が次の世代を育てる。酒米の開発ですとか、さらに新しい商品の開発ですとか、各蔵個別に対応した商品の開発、海外進出で適応したその技術的なサポートというような形で、新潟県内全酒蔵の、研究室のような役割を果たしてきている。で、そこの中で県産酒の品質がどんどん向上していったということで、そこが醸造試験場の役割ということですね。卒業生も卒業して終わりではなくて、卒業後も企業の垣根を越えて、非常に大きなネットワークを作っておりまして、これが業界全体を支える、下から支える大きな力になっております。そういう意味で清酒学校は業界にとって非常に大きな役割を持っていると思っています。昔から酒屋万流という言葉もありますけれども、同じ酒は決してよその蔵ではできないと、むしろ自分たちの その持てるものを共有していった方がお互いにいいものができると。そしてここにまた新しい流れが。日本酒学、それは日本酒に関わる文化的、科学的なあらゆる分野を融合した世界初の学問。日本酒のさらなる可能性を探る壮大な冒険が始まった。総合大学である新潟大学の強みと産官学の強固な連携を生かし、日本酒を体系的に学ぶならば新潟大学というように、国内のみならず世界的に認知され、新潟に研究者や人々が学びに来るよう、研究教育情報発信、そして国際交流に力を入れ活動を展開していきます。新潟は山海の幸に恵まれた美食の宝庫でもある。美酒と美食、二つが出会うことでその魅力は何倍にも広がる。新潟は、海が近いこともありまして、大変魚が、新鮮なものが上がります。で、特に白身魚が新潟にはすごい種類がたくさんありますので、こちらの淡白の白身と新潟のこの淡麗辛口のお酒は非常に合うと思いますので、
ぜひご賞味いただけたらと思います。食に寄り添い、この土地の歴史文化と共にある新潟清酒、この一献が最高の時間を作り出す。新潟清酒をより深く知りたいと感じたら、酒蔵に足を運んでみるのもおすすめ。蔵の見学や街歩きなどを通し、その土地に根ざした酒造りを肌で感じることができるだろう。この他にも県内すべての蔵の酒を揃え、気軽に楽しむことができるショップや、日本最大級の日本酒の祭典新潟酒の陣など、新潟清酒を堪能し味わい尽くすことができるさまざまな場所と催しが皆さんを待っている。2022年日本酒の産地として地理的表示新潟が指定された。豊かな自然と今なお進化し続ける技が織りなす新潟清酒の世界。さあ、至福の時を心ゆくまで。